予備校さんによってはテキストとかレジュメが違うという方がいう予備校さんもあるんですけども、タックとしては一本化したテキストを使っていて、でどの講師もそれを使うと、もしも少し補助レジュメとかあるとしてもあまり枚数は多くなくって感じですね。あくまでテキストが中心っていうものです。で特徴として、一本化した教材を使っているので誰に聞いても相談ができるというふうにしてます。でそれはチューターも一緒ですね。この教材のここが分かりませんと時に僕はちょっとそれ使ってないんで分かりませんとかはならないようにしてますんで、そこら辺も安心してやってほしいなと思います。